皆さんこんにちは。こんにちは。ナビゲーターの野中七海です。小次郎講師です。助手の広瀬俊です。小次郎講師のトレード入門、はい、前回RSI の謎という言葉が出てきましたが今日はその謎に迫っていくんですよね。なんだろうな、気になるな。はい、ぜひお楽しみに。さあ早速学んでまいりましょう。今回のテーマお願いします。はい、RSI の3回目は RSI の本質に迫っていきましょう。はい、はい、じゃあ本質、はい、一体何かっていうね話をまずチャートでねちょっと見てみたいと思います。このピンク色のところが RSI が30から70の範囲ですね、はい、その70を超えると買われすぎ、30を下回ると売られすぎということになります。ちょっとね確認してみましょうか。ここのところで30を割れましたね、はい、売られすぎですから買いましょうと、ここら辺で買ったとすると、まあ、ほんのちょっと上がってますから、まあ、これいいかなって感じがしますね、はい、ここのところで70を超えました、うん、売られすぎでございます。あ、ごめんなさい、買われすぎでございます ね。ですから売りましょう、はい、売りました。ほんのちょっと下がってるけどね、これちょっと成功とはなかなか言いづらい、ね、まあ、三角ぐらいにしておきましょうか、はい、ここでうまく外せればね、下がったところですぐ外せれば正解かもしれません、うん、その次またここのところで70を超えました、売りましょうということで売りましたとするととんでもなく上がってますね。その後のここもね、買われすぎって言って売ったら失敗、ここもまあどうなんだろう、ちょっと下がってるけどね、ちょっと下がってる、三角ぐらいですか、ね、苦しいですね。ここのところはここですからね、ここのところで売っちゃうとダメですね。で 30% 以下、はい、ね、ここのところで売られすぎってことで買いました。まあ、ここら辺はいいかもしれない、まあ、ね、うん、ここね、買われすぎ、ここら辺で、まあ、売りました、いいかもしれない、うん、ここも微妙なところなんですけどね、ちょっとこの下げのここら辺になるんですけど、まあ三角ぐらいでしょうか、うん、こうやって見ると当たる時もあります、はい、でも外れる時もあります。ちょっとどう使ってみたい、信じられないかもしれないですね、ちょっと怖いですね、これだけは難しいかも、ちょっとあの外れる率が多い、なんか博打みたいになってます、はい、なかなか、ね、当たる時ももちろんあるんですよ、うん、だけどなかなか信じられない、なぜなのかという話をします、ね、この RSI というテクニカル指標はどこを見てるか、これ先ほどのね前回の5回場でやりましたね、過去何日間の値動きの中で買い方売り方どちらがどれくらい強いんですか、こういうことを見てるわけです、はい、とするとまず一番最初に RSI で皆さんが理解しなきゃいけないこと、それは何かというと 50% を超えたら買い方優勢なんですよと、 50% 下回ったら売り方優勢なんですよ、ここまでまずよろしいですか、はい、ね、でその中で数値が大きくなればなるほど優勢度合いが強い、ね、うん、逆に 50% 下回ったら売り方優勢なんですけど、数値が 40%、30% と小さくなればなるほどさらに売り方が優勢です、はい、ということは私は RSI で一番最初に皆さんに、ね、理解してもらわなきゃいけないことは70とか30とかそういう数字は置いといて、はい、置いといて、ね、50% が分岐点、50% 分岐点で今現在 50% の上だったら買い方優勢、 50% 未満だったら売り方優勢、数値が大きくなればなるほど買い方さらに優勢、数値が小さくなればさらに売り方優勢、うん、ね、とするとそこの中に買われすぎ売られすぎっていう概念は今のところないです、はい、どっちがこう 50% からお相撲して強いかみたいなところを見てるだけですからね、はい、じゃあ買われすぎ売られすぎっていうのがなぜそういう概念が出てきたのかということと、うん、そこで 70% とか 30% が、ね、いう数字がなぜ出てきたのか、はい、そこら辺のことをちょっと勉強していきたいと思います、ね、安定上昇トレンドってことは頭に置いておいてください、ね、加熱してる逆 C カーブで上がってるような状態じゃなくて、うん、安定的に上がってる状態ね、こういう安定的に上がってる状態でも毎日毎日上がってるかというとそうじゃないですね、うん、上げ下げしながら上がっております、はい、大体私のイメージでは上昇トレンドってのは2日上がって1日下がるっていう状態で上がっていってる、うん、これが一番安定的な長続きする上昇トレンド、うん、
逆に言うと長続きする下降トレンドは2日下がって1日上がる、2日下がって1日上がる、まあこれね、3日下がって1日のこともあるし、3日下がって2日のこともあるし、大体平均すると2日下がって1日というのが一般的。ここまでよろしいでしょうか。はい、じゃあ仮に安定している上昇トレンドで2日上がって1日下がるというね、まあこういうのをイメージしてください。でこの1日の上げ幅、1日の下げ幅が同じだとすると、 RSI を計算したらその RSI は何パーセントになるか、ナナミ分かりますでしょうか。ここに 66.6 という数字が見えてしまいました。答えを見たか。答えを見ないで言ってほしかったな。 3分の2ってことですもんね。そういうことね。2日上がって1日下がる、2日上がって1日下がる、だからその幅が同じだとしたら 66.6% になるってのが分かりますかね。合計3日でそれを 2÷3 するってことですね。逆に下がってる時に2日下がって1日上がる、2日下がって1日上がるとすると、上がってるものは 33.3% ということになります。とすると安定的な上昇トレンドが 66.6% とすると 70% はやや変わりすぎ、そこから数値が大きくなればなるほど過熱しているってことが分かりますね。はい、33.3% が安定している、ね、状態だとしたら 30% は下降トレンドが過熱している、はい、下がれば下がるほどそれが過熱しているってことが分かりますね。はい、まず一番最初としては、まあ、皆さんは数値が 70% 超えると過熱してるんだと、数値が 30% 以下になると下降トレンドが過熱してるってことが分かります。過熱してるってことまでは、ここまでの理解が大事なんです。はい、じゃあ、ね、正しい分析、これをさせてもらいます。はい、ね、RSI が70を超えてるってことは上昇相場が過熱してます。はい、ね、で数値が大きくなればなるほど過熱状態は強い、うん、RSI が30を割れると下降相場は過熱している、数値が小さくなればなるほど過熱状態が強い、これ先ほど言いました。やったやつです。そうするとそこにおける解釈、はい、この後の展開がどうなるかというものに関しては2つの考え方があるんですよ。はい、どういう2つかというと、上昇相場が過熱するとそろそろ利益確定の売りが出てくるんじゃないでしょうかと、うん、こういうもの正しいですね。やっぱり、ね、パターン1、ある程度上がっていくとやっぱりそこら辺で利益確定しようという人いますわね。います。もう一つパターンがありまして、パターン2、上昇相場が過熱すると、はい、勢いついちゃってみんながもうチャンスだって飛びついちゃって買え逆 C カーブね、この C というアルファベットの逆の状態を逆 C カーブって言いますけど、はい、これでクーッと上がっていくね、こういう状態も考えられるんですよ。よろしいでしょうか。下降、まあ、反対の2つですね。そういうことですね。下降相場が過熱してるってのも同じ状態で、下降相場が過熱するとそろそろ売り方が利益確定しましょうという買いが出てくる、買い戻しが出てくる、そこで若干上がるってことがありますね。はい、だけどもどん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 ね下がっていくことによって、もうみんなダメだと思ってね、投げ物が出たりですね、もうしてドーンとね、これも逆 C か C のアルファベットの逆の形なんですけど、それで大きく下降していくってことがあります。だから一概に過熱してるからそこで売られて、ね、上昇トレンドが下がりますよ、下降トレンドが戻しの上げが出てきますよというふうに短絡的に捉えると大失敗。こういう、ね、短絡的に捉えちゃいますね、はい、70% 以上買われすぎ売りゃいい、 30% 以下売られすぎ買えいいと、ね、答えだけ見てる人はそう思うわけですよ。飛びついちゃいたくなる。意味が分かると買われすぎってことはものすごい勢いついてるんだから、うんうん、勢いついた結果ドーンと上にね、上っ離れる、窓を開けて買われる、こんなこともあるんじゃないの、うん、そしたらその時に売ったりしたら大変なことになります ね、はい、ね、下げもね、どんどん下げが加速するともう最後にみんながダメだって言って投げ売りを出したらドーンと下がっちゃう、そこでチャンスだと思ってその前に買ってたらその後に投げ売りが出た時に大変やられてしまいます。ここら辺が私はテクニカル集を全て勉強するときに意味が分かってますかと、ね、意味が分かってたら正しく運用ができるんですけど、意味が分かってないと大失敗する、はい、ね、と言ってるところなんです。ということで75へ 30% 割れの正しい対応と間違った対応についてお話をさせてもらいます。はい、75円の正しい対応、はい、ね、そろそろ利益確定の売りが出てきやすい、だからとりあえず今買ってるものを早めに利益確定した方がいいんじゃないかな、うん、
って検討する検討す る, 検討する、うん、いや必ず利益確定するってことじゃないんですよ。だってそこからワーッと上がることもあるわけだから一番美味しいところが、ね、ひょっとしたらここからワーッと上がることもあるから一応ここら辺で利益確定の売りが出てきやすいから気をつけようぐらいなんですよ。気をつけようかなぐらい気をつけようだけどでもこういくこともあるからちょっともうちょっと様子見ようっていうのが正しい、うん、で間違った対応は買われすぎだと判断してそこで新規の売りを作っちゃうね。下げで利益を取る空売りを作っちゃう。そしたらその後ドーンと勢いがあるわけですからね、うん、70を超えてるってことは買い方がすごい勢いついてるってことなんですからドーンと上がっちゃうことがあって大失敗をします。さっきのパターンのどっちかが出るか分かんないですもんね。分かんない、うん、30割れの場合も同じですね。正しい対応はそろそろ売り方の利益確定買い戻し、ね、はい、利益確定が出てきやすいので今売りですでに利益をある程度取ってたらもうそろそろここら辺で一旦利益確定しておいた方がいいかもしれないな、どうしようかなと検討するやるんじゃない検討するだけどもそこからドッと下がることもあるんでちゃんと様子を見てね状況を見て判断しますっていうのが正しいです、はい、で一番間違った対応は30割れてるから売られすぎなんだから買えばいいやということで新規の買いを仕掛ける、うん、ね、成功することももちろんあるんですよ。成功することもあるんですけどそこからドーッと下がるっていう展開がありましてそのドーッと下がった展開の時で大変やられてしまいます。ですから RSI、ね、意味を正しく知ってると正しく使うことができるんですけども答えだけを覚えてるという、ね、テクニカル指標の勉強の仕方をしてるととんでもない失敗します、ね、ここら辺が私はテクニカル指標を勉強する上での非常に大事なことだと思っております。以上、はい、一般的に言われている売買サインだけを知ってるのと、うん、はい、今日までの内容を知ってるのと同じ RSI でも全く違う結果になりますよ ね、うん、はい、改めてそう思いました。これがね謎を解く鍵になるということです、うん、はい、はい、ということで次回 RSI 最終回となります。また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。